宮天満大阪行きです。ドアが閉まります。ドアが閉まります。ご注意ください。内回りから電車発車です。ドアが閉まります。ドアが閉まります。ご指名天京発進行。ご乗車ありがとうございます。環状線内回り大阪駅です。次は第2編進行。第1編進行。場内進行。桜宮停車停止位置共通。まもなく桜宮です。お出口は左側です。電車とホームの間が少々空いております。足元お気をつけください。桜宮停車定着。ドアが閉まります。ドアが閉まります。ご注意ください。ご指名天出発進行。桜宮京発進行。次は天満です。場内進行。天満停車停止位置共通。天満です。お出口は左側です。制限天満停車定着。
注意ください。閉じ目10出発進行天満京発制限解除。次は終点大阪です。 JR 京都線、神戸線、宝塚線と阪急線、阪神線、地下鉄線はお乗り換えです。大回転進行。大阪です。お忘れ物のないようにご注意ください。電車は当駅止まりです。お乗りにならないように願います。